スローミア。JR 宇都宮線小山大宮方面ご利用のお客様はお乗り換えです。いやー、さすがにここまで来ると旅したなって感じですね。よいしょ。それでも2時間乗ってないんだよな。よいしょ。よし、じゃあまずはセブンで弁当を仕入れます。東京ではないね、当たり前だけど。完全に小旅行の気分ですね。いやー、すげえよ。中詐欺だか詐欺だかが田んぼで狩りをしてます。お、気持ちいいね。部分コンクリで用水路が固められてるんですけど、コンクリじゃないあぜ道とかも多くて、田園風景の見晴らしがとてもいいですね。昨日あたり雨が降ったんですって水は濁ってるんですけど、なんかメダカっぽい生き物も見えたような気がしました。さてさて、あっちは渡良瀬遊水地のはず。どんな風になってるんでしょうか。うわ、さすが。おお怖すぎる。これ渡れんのかな。無理ですわ。あそこはね、自転車を全く想定してない道だね。怖え。栃木に入ったようです。自転車で行けるのかな。信号ないと無理よね。元凶です。寄り道。
釣り禁止とかありますね。ずーっとこんな道が続きます。広いね。左手に川みたいな沼みたいなのが見えますけど、到底入れないな。木と草が生い茂って、Google マップもなかなか攻めた道を載せますね。一応車を取っていいんじゃないかな。うわ、追い越し禁止。っていうか広いんだよね。めちゃくちゃ広いじゃないですか。一応歩道はあるんだけど荒れ果てている。撮影するためにドーンと車止めてら、いいですね。そういうのは鳥の方が大事だろう。全く同意しますね。こっちが渡良瀬、なんだっけ、渡良瀬貯水池だっけですね。めちゃくちゃ広い。そしてこっちが渡良瀬川、めっちゃ濁って水量が多いです。釣りは厳しいだろうな。でもまあせっかく来たんでルアー投げたいと思いますけど、しかし360度いい眺めですよ。電車は OK というふうに読めましたんで行きたいと思います。すげえ鳥だの虫だの鳴き声がギュッとしてます。気持ちいいね。ここすごいっすね。多分輪行とか車プラス自転車とかじゃないと来れない場所だよね。まあ自転車チャリだけの人もいたか。まあでも輪行だろうな。肘が喧嘩してましたね。渡良瀬川で釣りできるかと思ったんですけど、完全に樹木とかに覆われててとても入りませんって感じです。釣り道具持ったおじさんも渡良瀬川貯水池の方で見たからできるポイントあるんだろうけどね、分かんないよね。釣りできるか分かんないですけどちょっとかけてみます。最高やね。しかし渡良瀬遊水地、通り抜けはできません。なんかもう足元まで水が迫ってますわ。さっきの人たち一応釣りはしてたけどね、いいのかな。なんか間違いなく行き止まりですね。看板に座ります。
なんか禁止ではないんだろうけど、堂々とやっていいものかどうか、あとルアーにはちょっときついかなという気がしますね。結構な嫌な感じの向きですよね。ダホンダブプラスは基本的に水が苦手です。タイヤを乾かすのに軽用のおじいさんが行けなかったねつって話しかけて行き止まりなんだけど原チャリですね。検討したんだけど、やっぱり臨港の方が行動範囲が広いなと思ってやめましたね。行きは良いより帰りは怖いと。道路がつながって続いている。なんだここは。新しいがあるか。かなり増水してるんだな。木が水に埋まっちゃってます。目の前は渡良瀬川です。ここで昼ご飯を食べたいと思います。セブンのこれですね。ここでルアーが投げられないかと思ったんですけど、釣り人の通ったような道もなく無理ですね。釣り人道かな。行ってみるか。クワの芽が大量に落ちてるね。はは。多分普段の釣りスポットなんでしょうけど、雨で今日は全然ダメですね。進めなくなってる。さあ帰る。一応 Google マップにもある道ですが、今日はダメじゃない。ダメでした。こういう坂を登るのもね、なかなか気持ちはいいもんですよね。栃木から茨城に入りました。今日はすごいね。埼玉、群馬、栃木、茨城。すごいな、ダホンプラス。ダホンプラス。チェックポイント発見か。
久しぶりのルアーズですよ。アリエクスプレスで買った安物スピンターで、汗かな、釣れっこねえやっていうふうに心のどこかで思ってるんだけど、これでいわゆるチャリガンっていうんですか、チャリでポイントを巡るということがストレスなくできますね。そもそもポイントが次のポイントがあるかっていうのが分かんないんだけど、釣りの道路と見た。ああ、違うか。送電線管理の道路か。力作のチャリガン装備なんですけど、ポイントがないので、あるな、あれいけるんじゃねえの。よし、あそこ行ったら、あそこで投げたらおしまいだ。おぎおぎ結びつけてるだけですね。チャリガン装備いいじゃん、使えるじゃん。よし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 。このランガンチャリガンがいいのは、どうせ釣れねえよなと、同じ場所で魚の回遊を待って何時間も投げ続けるよりも断然気分転換になりますね。動きながら釣った方が。久しぶりじゃやんない。あと6フィートの安物の振り出し式のパックロッドを買ったんですよね。輪行でルアーするために。正直いらなかったなと。手持ちの5チュールので工夫すればやれたなと思ってます。まあ予備のロッドができたと思えばいいので、7000円だったかな。安いし、まあ十分使えるしいいんですけどね。なるべくあるものでやると、本当に必要なものを買うと。ついね、いろいろ買っちゃうんだよね。でもね、チャリガンは全然いけますね。これはありがてえというか、距離の感覚が違うな。ずっと古川って読んでたら古賀駅なんですね。こういう駅の作りってありましたね、昔。